埋蔵ぐるじろうくん、釜より熱いピザへの情熱の巻。今回埋蔵グルメを発掘しにやってきたのは、新潟駅から徒歩10分、ピッツェリアダルッフォ。厳選された粉を使って作られる生地をはじめ、素材にこだわった石窯焼きピザが食べられる人気店だグル。ピザ窯にもこだわりがあるんだグル。イタリアのレンガとかを使った窯なんですけど、やっぱり温度も高くていいピザが焼けます。そんなピッツェリアダルフォの人気メニューがこちら、マルゲリータだグル。トマトソースとモッツァレラとバジルですんで、バランスもいいピザかなとは思います。トマトソースベースのもちもち生地にモッツァレラチーズ、バジルが乗った定番の人気メニューだグル。でもグル次郎は人気メニューに興味なんて全くないんだグル。本題の埋蔵グルメを発掘するんだグル。ピッツェリアダルフォの人気メニューを教えてください。さあここで問題グル。ピッツェリアダルフォの埋蔵グルメ、つまり一番人気がないメニューはなんだグル。スタジオのアコリンちゃん、5秒以内に4択で答えてグル。正解発表だグル。ピッツェリアダルフォの人気メニューを教えてください。マルゲリータビアンカです。正解はこちら、マルゲリータビアンカだグル。早速栗原店長に味を伝えてもらうんだグル。ビアンカって言って白って意味なんですけれど、トマトソースを使わないで水牛のモッツァレラチーズをベースにしたマルゲリータになります。比べると一目瞭然、トマトソースを使用せず濃厚な水牛のモッツァレラチーズを使ったマルゲリータなんだグル。だんだん栗原店長のピザへの思いがヒートアップしてきたグル。真面目な話してもいいですか。もともとピザ屋さんやりたかったのが、ピザ屋さんってでっかくて高いなって俺すっごい思ってたんで、ある程度こうリーズナブルな価格でみんなが食べれるようにしたかったんですよ。そうするとやっぱチーズのコストの差ってすごいでかいんで、普通の牛のモッツァレラだとそんな高くないんですよ。ただイタリアで一般的なのは水牛のモッツァレラチーズなんですよ。だからそれを使うとコストがすごく上がっちゃうんで値段が抑えられない。ただこれはチーズのとろけ方とかが結構重要になってくるピザなんで、水牛のモッツァレラチーズを使いたかったんですよ。ピザ窯よりも熱い、ピザへのとてつもない情熱を感じるんだグル。これだけの情熱がこもっているのに、なんで人気がないんだグル。いや、トマトソース求めますよね。高級チーズを使ってますんで、その分の値段の差というか、その辺もあるんじゃないんですかね、あの頼まれない理由は。濃厚なチーズの美味しさをより感じられるので、ぜひ一度食べてほしいんだグル。ピッツェリアダルッフォの埋蔵グルメはマルゲリータビアンカです。皆さんお待ちしてます。情熱を込めて作られるピッツェリアダルッフォのマルゲリータビアンカ、ぜひ頼んでほしい埋蔵グルメなんだグル。